いっていうなんかその一つの人間が持ってる感覚ってなんか同じで、なんでみんなが怖がるんだろうなとか興味を持ってるっていうのはありますよね。まあ、自分が普段聴く音楽もそういう暗い音楽がやっぱ好きなので、そういうのたくさん聴いてるものだから、その作る時にもいろんな暗い音楽というか怖い音楽というか、そこからインスピレーションをもらってそういう怖い作品の音楽を作ることはありますよね。スネア鳴ってた鳴ってた。陈刚煌老师呢，他是会将人物心里的故事用音乐的各种各样的旋律还有氛围去表现出来。老师的作品呢，跟我们的第五人格这个游戏本身契合度也是很高的，因为我们在第五人格当中其实很多情况下也是在创造一种心灵恐怖这样的一种氛围。最初こうコンピューターでなんとなくこう作って、じゃあこのラフの音曲にどういう楽器があったら面白いかなっていうふうに考えていって、で人間をはめてっていう、いろんな得意な人がいる、ドラムでもいろんな、まあ、ベースもそうですけど、でこういうのが得意な人を頼もうとかっていうやり方ですかね。なんか痛いんで、もう音色変えちゃって、多分ホラーゲーム、怖い映画とかも、怖いテレビもそうですけど、多分その音楽っていうのは耳から入ってくるものなん で、そこにやっぱり目で見てその視覚的な要素がプラスされて初めて怖い要素っていうのが生まれてくると思うんですよね。例えばですけど、血みどろのなんか映像ですごく可愛い音楽が流れてるとするじゃないですか。そのギャップというか、それがまた人は怖かったりするじゃないですか。音楽だけっていうよりもどういう違和感を持たせるかっていうのが、多分ホラーというか怖いものの音の特徴みたいなところはありますよね。怖いっていうなんかその一つの人間が持ってる感覚ってなんか同じで、なんでみんなが怖がるんだろうなとか興味を持ってるっていうのはありますよね。この後もそういう自分で世界に向けてゲームなのか、またゲームに関わるものなのか、音楽だけなのか、いろんな世界の人と関われるのはこの後もいいなとは思います。